お、どうも腹痛ドーパミンのアルカリアです、ビジュアル系雑談のコーナーでございます。ですね、今回の雑談なんですけど、あのビジュアル系バンド、まあ、ビジュアル系好きな人、まあ総じて言えることなんですが、あの偏見を持たれがちなんですね、周りから。まあ各言う僕もそうなんですけど、ちょっとそれはどうかなって思うし、その偏見すらなければもっと表に出てる音楽だと俺は思ってるので、ちょっとその偏見についてその払拭したいっていう、今回それを語るというか、あと持たれてる偏見をちょっとちょっとまとめましたんで、それを紹介したいというか、まあ、こう思わないでくださいって感じです。まずその1、これ一番最初に思われてます。ビジュアル系バンドイコール怖い、これ絶対思われると思うんですよね。怖いんじゃない、怖いじゃんって。まあこれについて説明させていただくと、確かに怖いバンドっていうのはいるんですけど、全てじゃないし、しかも全体として言うんであれば少ない方だと思います。考えてみてくださいよ。サグ怖いですか、ビビット怖いですか、ビストリップ怖いですかって話じゃない。まあそういうことだよね。だから怖くない、怖いバンドもいるけど怖くないバンドもいます。だからそのビジュアル系イコール怖いっていうのはやめておきますね。あともう一つ、全体的に病んでるっていう、あのこれもそうなんですけども、ちょっとその病んでるような曲をね、あのこうやってるバンドももちろんいますよ。例えば R 指定とか、まあ、レイドとか、まあ、いるけども全てじゃないんですよ。だからビジュアル系イコール病んでるって絶対おかしいんですよね。言っちゃえばビジュアル系聴いてる男イコールキモいみたいな、なんか印象とかって意外と持たれがちだし、ちょっと惹かれがちなんですよね。普通になんかよくわかんないけど、それ聴いてるっていうだけでなんかちょっとっていう、あそっちなんだみたいな、これも良くないですよね全然。うん、そのだからビジュアル系っていうのは一応言っとくんですけど、やっぱ音楽ジャンルじゃないんで、そのビジュアル系バンドってのは、いやこれ前バグラグのユウさんがあの4拍子のドキュメンタリーかなんかで言ってたんですけど、まあこう本当にジャンルレスだ、ビジュアル系は音楽ジャンルじゃないから、まあ言うなればこうロックをやってる人もいれば、何ら演歌もいるじゃないですか。必ず自分にハマる方があると思います、ビジュアル系バンドっていう。その見た目とかでも敬遠されちゃったらもうそれまでなんだけど、まあ、見た目は別にメイクしてるからって、別にただ普通のバンドと何をそれメイクしてるだけやんっていう話なんだけど、それがまあ嫌だっていう方もねいらっしゃるみたいなんでね、まあそこは一概になんかこう聞けようとは言えないですけど、ちょっとあんま偏見は持たないようにしてもらいたいですね。ありました、聞いててうるさい、これもよくある偏見みたいなんですけど、まあ人によっては確かにうるさいと捉えられてしまうバンドもいるかもしんないですけども、そういう人は一回ガゼットとか あのグレンとかカシスを聞いてください。例えば普段ねこうね「デーデーステーデーデーデー」みたいな「デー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 」みたいな、こうちょっと重めのねギターサウンドでやってるかもしれないですけど、あのバラードがね、あのビジュアル系バンドってのは結構美しい場合が多いですよ。フナシーさんの I for You とかもそうだし、 XJAPAN の Forever Love とかそうじゃないですか。その一つのイメージだけでね、その聞かないっていうのはちょっと僕は違うと思うんで、まあ、こういう偏見持たれがちですよね、言っちゃえば。俺はね、基本的に音楽に対する偏見っていうのはあんま持たないようにしてて、偏見を持つと幅が狭まるのと、幅狭まりますね。あとはその偏見を持たないことで、もう偏見を持たないというか、もう音楽として認識する、全てのものを、はい、そういったところですかね。なんかこういったことを思われてたとか、こういう偏見私も持たれてましたよとか、俺もこういう偏見持たれてたっていうことがもしね経験談とかしてあれば、コメントいただければなと思います。ちなみに今日はね、謎のカンガルー君がぶら下がってます。まあ、ちょっとこれは本当によくわかんないです。適当に選びました。ちょっと寂しいんだよねここはいつも。風が騒ぎ風鈴揺らす月が見守る薄暗い青歪む顔に唇寄せて瞳から流れる星。